皆さんこんにちは。こんにちは。テニスのいろいろお話しする番組テニチューブ始めたいと思います。テニマのテニマカンパニーの小山です。よろしくお願いします。もうだいぶこれはダメ。テニマカンパニー道場です。よろしくお願いします。はい、今2回目なんですって。そうですね、スタートがね。はい、すみません。はい、はい、今日は、はい、まあね、はい、今日は緊急だから仕方がないですね。そうですね、間違うの。はい、もうだって何も用意してきてない。今日は9月の14日です。14日。はい、ついに、はい、発売になりました。はい、ヨネックスの V コア、はい、なんですが、それもあってます、はい、ウィルソンのブレード、はい、っていうところで、まあ、ちょっとね、はい、朝1買いに行った、ね、買いに行きました、はいはい、売っててよかったです本当に、はい、予約とかでねもう買えない場合もありますから。はいはいはい、ブレード、はい、V8 98の何、はい、なんだっけ、 16×19 の方ですね。16×19 の方ね、はいはいはい、ね、購入してまいりました。参りました。ちゃんとお店で、はい、はい、領収書をもらったんでしょ。もちろんです、はい、回しますからね経費で。まあ許可するかどうかはね、はい、あなたですから。僕ですか。はい、買ってまいりました。はい、まあ、なぜかと言いますとね、はい、もうあまりにも本当にいろんな方からちょっとブレードのちょっと説明みたいなしてもらえま、商品説明をねしてもらえないかと。なんでだろうね、なんでこんなに聞かれるんだろう。まあそれだけまあブレードの期待が大きいからだと思いますけどね。もちろん。はい、何半笑いして、まあ、あとはもう本当に、まあ、選手のこととかもいろいろ聞かれますけども、はい、だってもう道田さん分からないですよね。何が選手のこととかもね聞かれても、選手のことが、はい、どうだろうね。ラズカヌ選手のことも分かります。ラズカヌ選手のやつは、はい、うん、あ、本当ですか、うん、じゃあそれは答えてもらいますけど、はい、ここで、いやいや、なんかラケットは何かってこと。あ、ラケットとかストリング。あ、ラケットはだって市販品されてないから、あれプロラボでしょ。で、はい、一部なんだっけな、はい、あれ昔の要はハレプとかと同じですかって言われて、グルーブが入ってるんじゃないか、はい、でも、はい、ハレプとかのグルーブってここなのよね、はい、で彼女のここにグルーブが見えるんですけど、あれは多分ウェイト張ってるますね。だから、でストリングスパターンが16-20、はい、なので、はい、どっちかっていうとスビトリーナと同じだと思いますね。なるほど。そうそう、だけど、まあ、プロラボを、まあ、加工した内容のラケットじゃないかなと思いますよ。はい、はい、まあ、分かりました。ね、まあ、我々も前職の時からやっぱ、ね、後半というかもう本当錦織君のラケットとか辰馬君のラケットとかウッチのラケットとか、はい、まあ、どう違うかっていう説明をしていってたりしてたんで、はい、まあ、そこは多分ちゃんとお伝えした方がいいんだろうとは思うんですけど、はい、そうですね、うん、はい、は、プロラボだし、はい、まあ、スイートリーナとかハレップとか、誰だ、チチパス、カチャノフ、はい、みんなね光沢のあるデザインだから、はいはい、まあ、そこは置いといてっていう感じですけど、あ、はい、ストリングスはね、はい、縦がアルパはラフで横がエレメントかな。あ、そうなんですね、うん、なんかそういう書き込みがありましたけど、はいはいはい、僕はなんかどう見てもなんか両方ともアルパなのかなとか、あ、そういう、ちょっとプロラボも一本あったでしょ、はいはい、ちょっと貸してください、はい、そう、彼女ねすごく面白くて、はいはい、それは以前に買ったやつだよね。そうです、はいはい、そう、これが、プロラボのブレイドプロ16-19で、まあ、ストリングパターンは彼女は違うんですけど、彼女って絶対フォアハンドこっち側打つのね、ウィルソンの上に、はいはい、でということは、はい、ダブルがこう、はい、そっちから写真撮ったら、ね、はい、逆なんですよ、はい、でバックハンドはこっちだから、はい、ちゃんと正対してるんです、はい、で、こうなるでしょ、はい、いや、あなた振動の上持ってませんでした。持ってます。貸してください。はい、はい、じゃあちょっと取ってきます。なんで用意しておかないのかな。いや大変だな。そう、彼女はね、必ず、フォアハンドはこちらで打ちます。バックハンドこっちです。このダブルがウィルソンはね上の状態で、面白いのは、振動止めですね、ウィルソンのね、プロフィールっていうそのダブルマークのやつを使ってるんですけど、はい、赤持ってきてくださいって言うんですよ、はい、彼は黄色を持ってきました、ね、いや、はい、いや言われてないな。こっちで打つときも、まあ、はい、普通でこうつけるじゃないですか、ね、彼女はねこうつけるのよ、こういうふうに横につけてましたね。そうそう、だからね、こうやったときにちゃんと正対するんですよね。あ、逆ですね、はい、逆です。あ、こうつけてるのかな、はいはいはい、フォアハンドのときにステンシルマークは、はい、逆ですけど、逆なんだけども、こういう風に見えるわけですよ。でこっち側がこう見えるわけですね、はい、この時はダブルがちゃんと見えてるからね、はい、多分彼女のなりの気遣いなのかな。いや、なんで横につけるんですかね。スポンサーのブランドにちゃんと見えるように。なるほど。
どうか知らないけど。すごい気配りですね。でもすごくユニークな。はい、はい、ですね。彼女もユニークなあれですよね。モータースポーツとかやってたんですよね。あ、そうなんですね。5歳ぐらいからテニス始めて、はい、お父さんがルーマニアの方かな、はい、お母さんが中国の方で、はい、すごいなんかあのカナダ生まれなんでね。そう、うん、でイギリスに、はい、なんかすごくあの何ですか、厳しいお家柄なんてことはなんかで読んだけども。あ、そうなんですね。ただまあいろんな種目のことをね、はい、あのちっちゃい頃からやっててテニスが一番、はい、やっぱりっていう、頭いいらしい。あ、そうなんですね。大学もそう、受験もしたんでしょ。すごい頭いいらしいですよ、数学系。はい、あなたとは全く違う。いや、僕も数学系です。まあ、そんな彼女だそうですけれども、ラケットはそうだと思いますよ。それ以上詳しいことは分かんないです。最近のことは分かんないですけどね。うん、はい。はい、まあ、見てたらそうでしょうということなんで、はい。はい。ということです。はい。はい、じゃあ、その話で終わり。いやいやいや、その話はもう、はい、あの付け加えても、はいはいはい、これからの商品の説明をしていってもらいたいなと思って、はい、V8 ね、 V8 を、はい、はい、まあそうですね、だから、テニチューブということで、うん、緊急収録、はい、今日14日、はい、今日中に編集して流しなさいと、はい、横浜ディレクターとテニマンからさら言われ、はい、何をしなきゃいけないかってブレードを解説しなさい、そうですね、なぜですかって言いました、ね、はい、いや、もう僕というよりはあの僕も別にするつもりはなかったですから、ただまあね、後からするかもしれませんでしたけど、まあ、ちょっとね、今までの知り合いの方とか、まあ、コーチの方とかね、まあ、得意先の方からちょっとお願いしますっていうことで言われてるので、うん、でもせっかくだったらやりましょうよ、ね、どう打っていいかがわからないとおっしゃったね。あ、まあまあそうですね、どう言っていいかがわからない、はい、なんでこの情報出ないんだろうっていう、そうですね、それが戦略じゃないですかみたいな、うん、まあでも僕も気に入ったらこれの18インチを買おうかなと思ってます。100でしょ。いえ、18インチ100ですって。せっかくグローバルモデルになったんですか、今回から、はい、どれだけ作るのに大変だったかっていう。そうですね、はい、まあそれはいいとして、今回どう変わったか、はい、はい、良くなってると思います、すごく、はい、はい、なんか一部ではあまり変わってないとか、あ、はい、いう話もありましたけど、すごく良くなってると思います、うん、はい、はい、その辺をちょっとねご説明していきたいなと思ってるんですけど、はい、まあ、テニエンスっていうことなので、うん、数値なんかも絡めながらね、はい、ご説明していきたいと思うんですが、はい、もちろんオフィシャルサイト、まあ、グローバルの方のね、はい、まあ、マイケル・シェイファーっていうラケットの担当者とか、私も昔いろいろ一緒に仕事させてもらったんですけど、彼がどう話してるかなんてことも含めて、ご説明していきたいと思うんですけど、まず最初デザインからいきましょう、はい、カラーシフティングデザインということで、これがねめっちゃ大変だったみたいよ、うん、作るのに言ってましたね、そうね、彼に聞いた時は、それで発売時期を遅らせてもいいっていうぐらい、はい、ここには相当こだわりを持って作ってましたね、はい、ね、フォレストグリーンとか、はい、メタルグリーンとか、あとコッパー、はい、まあ、銅色ね、はい、だから角度によって、はい、そういう色がこう移り変わるような、うん、色にしたいと、うん、でどうしてもね最初作った頃ってなんかね虹色に見えたりとかしてて納得いかないからって言って、はい、ラケットは完成してんのに、でこのカラーリング、そうデザインとかカラーリングが納得いかないからって言ってたことをちょっと思い出したりしましたけ ど、 なるほど、それだけこだわってるってことですよ、じゃあ現れる色としてはその3色なんですか、彼が言うのはね、だから目的はそこだったんじゃないですか、なるほど、だから深い緑、森林のような緑、はい、だからそれが、ね、リターントゥーザワイルドっていう、はい、キャッチコピーをね作ってるのが、はい、なんかそういうのにこう絡めてるのかな、でメタルグリーンっていうちょっとピカピカした感じと、はい、あとコッパーっていうね、どうですね、うん、はい、だからなんていうのかな、光によってその色を変えることによって、例えば、はい、まあよくで、ね、カナブン色っていう人いたじゃない、これこの黄金色、まあ、カナブンとか言ってましたけど、書き込みとか結構あったじゃない、はいはい、今回、ね、玉虫色とか、ね、うん、はい、言われたけども、やっぱそのなんていうのかな、自然界におけるそのなんていうのかな、体をの自分が生き抜くために変わりていく、はいはいはい、変化する能力を持っている、はい、そういうことなんじゃないかなと思いましたけどね、はい、そこは聞いてないんでわからないです、はい、キャッチコピーまだ聞いてないです、はいはい、っていうところなんで、すごくこのデザインにもこだわっているっていうところなんで、はい、非常に綺麗なデザインじゃないかなと思います、うん、で特に私もちょっとね女性にはどうなんだろうと思っていて、うん、まあブレード100なんかね、
特にあの女性にもすごく人気があったモデルだから、うん、ちょっとどうかななんて最初思ってたんですけど、意外と女性にすごくいい反応されてるような気がしてます、はいはい、聞いたわけじゃないですか、はいはいはい、まあ、でもね、前回ああやってまた優勝すれば女性の選手が、ね、まあ、彼女は多分、まあ、今はですよ、今はどんどん広がっていくんじゃないのかなと、わかんないじゃないですか、使うかどうか使いますよ使いますよで、まあ、このデザインを載せるってことね、はいはいはい、をしていくかもしれないですね、うん、はい、っていうのが1個目の大きなこだわりなのかな、はい、これだけでもね結構変わった価値はあるかなと思するんですよ、うん、そうですね。そして続いては、ダイレクトコネクトハンドルというところで、はい、ここの中身がね、はい、構造が変わってるっていうことになってくるんで、はい、これはねどういうふうに変わったかっていうのを実際見てもらいたいと思いますので、はい、今からシュリンク外してリプレイスメント外してエンドキャップ取るという、そこから中がどう違うのかっていうのは、古いラケットも、はい、これ誰かが送ってくれたんでしょう、はい、ちょっとコーチに、はいはい、まず企画しなさいと送ってもらったの。なるほど。じゃあこの2つをですね、はい、今から剥がして、はい、皆さんに見ていただきたいと思いますので、はいはい、じゃあ頑張ってください。じゃあ僕こちら剥がしますんで。ダメです、ちょっとなんかありました。手怪我しました。この辺はちょっと早送りで、はい、はい、はい、まあ、このようにね、ウレタンになってます、はい、でラケットって、まあ、作りの中でここってカーボンじゃないですか、はい、でカーボンから、カーボンがずっと寄ってきて、ここがね、はい、細くなったカーボンのまんまで、はい、上からパレットって言って、まあ、もう一つその、カーボン製のものをパカッてはめるんですよ、はい、あのなんて言ったらいいの、そうパカッてこうはめるのよ、はい、それがあの太さをねいろいろ変えれるっていう仕組みだったりするものであったり、そのまんまカーボンのものもあったり、カーボンが細くなった上にこういうウレタンをね、付着させているっていうのがあって、でウレタンにすると若干やっぱり打球感マイルドになるというか、振動吸収性能も少し出てくるのでっていうところで、ラケット例えば同じシリーズの中でも軽量モデルになったらウレタンではなくてカーボンのまんまだったりとか、はいはい、まあ、そこにウレタンついているものだったり、例えばだからプロスタッフでも、はい、ウレタンついているものとついてないものがあるはずです。あ、そうですね、L とか、はいはい、ULS とか昔軽量版あったでしょ、はい、ああいうの全部カーボンのままなってたりとかするんで、あとはあのパレット式っていうところもあったりするんでね、はいはい、ちょっと前回ご説明ご紹介したのフォルクルのラケットなんかパレットついてましたよね、はい、はい、っていうような作りなんです。これはウレタンがついているっていうところになっていて、はい、今回のこのダイレクトコネクトハンドルっていうのは、はい、この下にカーボンがあります、まあ、ここ見ていたら分かりますよね、こうやって見たら分かるかな、はい、中にカーボンがありますよね、はい、はい、でこのカーボンが、太さが変わらずにエンドまでこれ来てるんですよ、はい、だからウレタンの量もずっと一緒じゃないですか、はいはい、それをねこっちは見ていただいて分かりますけど、はい、カーボンが太くなってるんですよ、はい、一番下だけ、はい、こっちで見ていただきましょう、はい、ぐるっと回しながらいくと、はい、ウレタンここまでで本来だったらここまでウレタン来るんですよ、はい、ではなくてここがだんだんカーボンが分厚くなってきて太くなってきてカーボンが最後むき出しになっている状態です、はいはい、なので、ちょっと鉛筆ありますか、ペン何でもいいんですけど、はい、ここがあの横の厚みです、なんて言うのかな、こうなってるはずなんで、こうなってるはずなんですよ中が、はい、だから細くなってるってことね、で、太くなっていくっていうこの、うん、だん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 、そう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 、はい、っていうような作りになっているので、じゃあどうなるのかっていうところになると、何に影響するかっていうと、ウィルソンの、説明の中ではこれによって、スタビリティが 15% 上がるって言ってます、はい、で、スタビリティって何かっていうと、ボールがラケットに当たった時、こう当たった時のブレを少なくしてますよっていうことなんです。でなんでそうなるのって言ったら、はい、ここを直にカーボンを握ってるから、はい、ブレないっていう言い方をしてるんですね。これはちょっと私も疑問で、はい、っていうことはそう、じゃあこれはそう 15% ロスしてるのかっていう考え方になるじゃない、はい、ウレタンにする、ウレタンってやっぱり柔らかいんですよ、はい、だからこれは計測上の問題じゃないかなと思うんですけど、ここをね固定してラケットねじるわけじゃないですか、はい、
でねじった時の数値がこれとこれどっちが高いか低いかって言ったらもちろんカーボンですから、はい、強度が出るじゃないですか、ウレタンだから少し柔らかいですよ、はい、だから少しこう歪みやすいのかなと思うんですけ ど、 なるほど、その恩恵よりは、はい、その恩恵は実はこっちのカーボンの方で私は出てると思うのでこの後説明しますね、はい、で何がこれによって一番良くなってるかっていうとフィーリングが変わると思います、はい、打球感、はい、なぜならこのウレタンっていうのは、衝撃吸収性能を少し備えてるんです、はい、なのでボールがバンと当たった時の手に伝わる、振動だったりカットする、逆に言えば鈍いんだっておっしゃる方がいるかもしれないですよね、打球が。なるほど、はいはい、でこれにすることによって、はい、カーボン直なんで、はい、打球感がよりクリアになる、はい、打球情報がよりクリアに伝わる、はい、うん、っていう良さ、はい、マイナスで言ったら、はい、ちょっと振動くるかもしれない。まあ、その間にウレタンがあるからねそういうことはあんまりないのかもしれないんですけど、まあここがカーボンになることによって、ウレタンを搭載していないラケットの良さというのも備わってくるというところになるのかなということになります、はい、なので、ここでのスタビリティが上がるということをこれに求めるというよりはまずフィーリングが変わるって考えた方がいいのかなって私は思ってました。はいはい、はい、これをいろいろ説明したりこう分解したりして考えていったときに、はいはいはい、っていうのがこのダイレクトコネクトハンドルかなっていう気がします。なるほど、はいはい、で、続いて、まあ、今回一番のテクノロジーとして歌ってるんだと思うんですけど、うん、45っていうね、はい、これは素材のことだと思います、はい、で、前作のブレードは、はいはい、フィールフレックス、はい、私も説明しました、はい、カーボンの編み方、はい、レイアップが違いますっていう話をしました。その前クラッシュの時に、フィールフレックスっていう話をしました、はい、でそれぞれがねバイカーボンマッピングっていうことを言ってたんですけど、はい、どういうことかっていうとしなるラケットだったりしなるくせに安定していたり、はい、順しなりは硬いのに縦しなり柔らかいとか、まあ、その逆もしかり、いろんなそんなラケットを作っていくために素材のそのなんていうのかな組み合わせ方っていうのが、はい、ウルソンは開発したと言ってましたというところで、そのなんていうのレシピ、はい、これを作るための調理方法を書いているものの名前がフィールフレックスだったりフリーフレックスだったんです、はい、じゃあその中に入っている調味料だったり、はい、食材は何なのってなった時に45っていう編み方をしたカーボンなんだというふうに捉えていただくのが一番いいかな。なるほど、思います。あ、じゃあフィールフレックスが45になりましたよってことではないんですか。あのイコールとも言えますよね。だからあ、なるほど、うんうん、だから簡単に言うとこういう、まあ、カーボンシートだと思ってくださいね、はい、でこれを例えばくるくるこう巻きます、はい、まあ、こんな簡単じゃないですよ、あのラケットを作る中でね、はい、でこういうふうにカーボンシートの巻いたものがあって、はい、これをタイヤ機器みたいなのをバーって入れて、チーンってやったらこういうのが出てくると、はい、ただこの状態の時にラケットを作る上で、はい、もちろんカーボンこういうふうに巻いたら棒状になるじゃないですか、ちょっとこう持っててもらっていいですか、はいはい、もうそれをいいですよ、置いてもらって、はい、でそこにこれ簡略して話してますからね、はい、でここに45っていうカーボンがあります、はい、これをもうちょっと高いところでここにだけ巻きます、はいはい、ここに巻きつけます、はい、ここに巻きつけました、はい、でさらにこの中間のところもう一枚巻こうとか、はい、こういう風にラケットって、そうするとここは強度出るじゃないですか、っていうような作りをしていくわけですよ。だからこれもここはカーボンが何枚も入っていてここは3枚かもしれない、いろんなそういうのがあるんですよ、はい、そんな少なくはないけどね、はいはいはい、でその中に45っていう、はい、カーボンがあるんでそれをどこに使うかによってフィールフレックスのレシピになったり、はい、フリーフレックスのレシピになったり、はい、もしくはプロスタッフの時に、はい、ポケッティングフィーリングを生むためにブレード45っていうのがありましたけど、はい、っていうことだと思います。なるほど、マイケルの説明とかいろいろ聞いたりすると、はい、海外のも含めてですけど、はい、45が入ったものと入ってないものっていう言い方をしているので、そういうことなんだなというふうに理解しています、はい、でこういう作り方をして
ブレードはさてじゃあどうしたのかっていうと、はい、そのレシピ自体は前作と一緒なんだと、はい、だから変わってないみたいなことを言われるんだと思うんですけど、はい、それはさておいたとしても、15% 安定性が増してるっていうね数値上ですよ。これとこれ比べた時に何になるかっていうことを考えていただきたい、はい、でこれ我々の方でちょっと調べました、はい、でこれの純シナリオ、こういう純シナリオね、これ全く一緒でした、はい、もちろん個体差はあると思います。そして縦シナリオ、これも一緒です、はいはい、そしてこの斜めシナリオも一緒です、はい、なんでフレームのシナリという部分では全く一緒なんです、はい、ただ、はい、まだ我々計測器ができてないんです、はい、今ねあの油田王があの作ってくれてるんですけれどもあの、こういうブレに対するねじった時の数値っていうのは、はい、残念ながら我々まだ数値化できないんです。近い将来できるんで、来月再来月ぐらいにはそうです、ね、あのだから ね, ねご紹介できるかもしれないんですけど、それがウィルソンが計測して 15% 良くなってるということは、さっき言ったこの45で使い方のレシピが少し違うのかもしれない、うん、なるほど。ここだけで 15% というよりはレシピも若干変わってて、純シナリ縦シナリ全く一緒にあえてしておきつつ安定性能だけ高くなってるっていうことです。なるほど。そうするとじゃあ打っててどうなのか、はい、これ想像ですよ、まだ打ってません、はい、スイートスポットど真ん中、前やりましたよね、はい、こうやった時に音をチェックしてもらいましたよね、はい、あのスイートスポットど真ん中だったら、はいはいはい、ど真ん中でしたら、はい、V7、V8 はあのフィーリングというか、飛びとかは全く変わらないと思います、はい、ただこっちの方がここにフィーリングが直に来るので人によっては硬くなったなって思う方おられるかもしれない、うん、振動が来るから、はい、うん、っていうような作りなんですけど、スイートスポットで捉えたらですよ、はい、飛びは全く私一緒だと思います、なぜならスイートスポットだからこの数値関係ないんですよ、はい、ブレの数値関係ないでしょ、はい、ただ順シナリと縦シナリと斜めシナリが一緒だから、そうなったらほぼ変わらないと思います。ただこいつのじゃあいいところ何なのって言ったら、ちょっとずれた時考えてください、はい、ね、はい、これと同じシナリと同じそのフィーリングでパフォーマンスを持っていて、ちょっとしなった時にこっちの方がブレが少ないって考えたら圧倒的メリットありますよね。そうですね、うん、はい、なので、はい、リターントゥーザワイルド、はい、ちょっと直訳は野生に帰ったってことになっちゃいますけど、そうですね、野生戻るとかね、はい、今まで以上に、試合の中で、プレーの中で言ったならばコントロール性能も上がると思いますし、少しずれた時でもしっかり飛んでくれる、うん、だけども柔らかさだったりっていうのは前のと変わらないんですよ。なるほど。ってことは完全に前のやつよりも、あまり我々進化と言わないようにしてきましたけれども、はい、プラスアルファの要素がたくさん入ってるって言っていいラケットだと思います。なるほど、はいはい、しかもそれが価格として安くなると、はい、いくでしたっけ、今1000円かな、8000円、あの税抜きでですね、5000円安くなったんですね、うん、なるほどね、はい、うん、それは買い時ですね。そうですか、よかったですね。じゃああなたもお財布が少しね2本買っちゃうことです、はい、いやだからね、そういう意味ではあの私はあのさすがマイケルって言いたいかな。なるほど。マイケルシェイファーちゃんね、はいはい、彼はね入ってた時、はい、あのインターンで入ってたんですよね、学生でね、はい、で向こうにいてストリーム担当してて、その時いろいろやってて、はい、で日本でストリームがバーンって売り上げ上がったんで、もうすごいいろんなことリクエスト聞いてくれてたんで、なるほど、はい、だブレード100なんかも彼に無理言ってね、はい、っていう、まあ、人なんですけど、はい、まだまだ若いですけどね、やっぱりさすがマイケル、だから私はあのかなり強く押していいんじゃないかなっていう、うん、なんかねどっかで前のと変わってないとかさ、うん、よく耳にしましたけど、いや違うのにな、ウィルソンがそんなわけないのになとずっと思っていて、で改めて今回もう一度勉強してこういうふうに分解していったりした時に、うん、そういう良さが出るんじゃないかなっていう感じですね。はいはい、はい、なんかグロメットのところもちょっと違うんですよね。そうね、あとね、まあ、よく知ってますね出てましたね、あのこの、はい、このダブルはね、ちょっとなんでこんなでかくしたのかな、うん、これだけよくわかんないですけど、ま
大きい方が目立っていいんじゃないですかね。だけどね、選手の多くは前のダブルの大きさしかついてますからね、このデザインだけど。あ、そうなんですね。まあまあ、ここはまだ落ち着いてないのかもしれないです。よくあるパターンですけどね。はい、で、この素材と、このグロメット。もう少しね、紐解いていきましょうね。グロメットが、なんだっけな。なんとかプラスチック。なんでしたっけ AG。AIG だっけ AIG。ちょっと忘れちゃったな。AIG。違う、保険の AGI AGI かな、なんかあのあれですよ、サステナビリティな素材でできてるっていうところなんですけど、はい、そこはちょっと調べたいと思ってます、はい、っていうのがグロメットなんかそんなイメージだとね、柔らかいんじゃねえかとか思わない、だから本当にどうなのかっていうのをやってみましょう。はい、はい、それでは今からもう一回作業タイム入ります。はい、グロメット全部外したいと思います。はい、行こう。重さまず測ります。あ、古い方から行くのかな。はい、ございます。はい、乗せるしかない。俺やるよ。10、触ってない、触ってない。本当ですか。はい、触ってない。 19.4、 はい、 19.4g。 はい、はい、これ外します。はい、よいしょ。 17.5g、はい、ということはその差が 5g。 さっき何でしたっけ、19って何だったでしょ。 19.4、うん、と今 17.5 だから相当変わってる。はい、2g。 そうですね、 1.9g、 はい、2g 変わってますね。うん、新しい方が軽くなってます。はい、ちょっとこのバンパーだけ測ろうかな。はい、8.6、 はい、はい、9.4 だから 0.7、 9.4 と 8.6 ですね。うん、6だね。 9.4 ですよ。 9.2 ですよ。 9.2 なんだ。はい、0.6。 ということは全体かもしれないですね。あ、そうですね、全体が少し、グロメット自体が軽量化になってるかもしれないです。これはその素材の影響かもしれませんね。じゃあそれがラケットにどう影響してるかって、まあもちろん個体差はあるとは思うんですけれども、今 2g だよね。はい、全部の差は、はい、1.9、はいはい、だからまあなんていうのかな、ラケットを作る上では許容範囲内の誤差ということになってくるかもしれないんですけど、はい、まあ、それを合わせて本体は作っているというところになってくるので、はい、ちょっと軽量になってますね。なるほど、うん、あと硬さどうなんだろうね。お互い触ってもダメ、ね、ちょっと待って、これで触ったら、ちょっと、これだけじゃちょっと分かんないけどな。この辺が一番分かりやすいんだけどね。あ、あ、あ、いや、確実に柔らかいよ。本当ですか、うん、こっちの方が柔らかい、うん、めちゃめちゃ柔らかい、うん、やっぱりその素材によって違ってきてるかもしれないですね。っていうことは打球感がよりマイルドになるっていうことは、あのもしね、打ち比べた時に、パフォーマンスとしては、うん、大きな変化はないかもしれない、うん、まあ、若干その、ストリングスの、はい、なんていうのかな、衝撃を吸収したりとか、あとは、ストリングスが少し動きやすいとかっていうのがあるかもしれないんですけども、はいはい、まあ、どっちにしてもメリットの方が強いのかなって、はいはい、あのグロメットって硬くするとね、あんまり意味のないものになってくるので、若干このラケット保護するという意味では少し柔らかさがあった方がいいっていうところにはなってくるので、はいはい、あとはよく言われるのがグロメットホールの大きさがどうのこうのって言われてますよね。はいはい、見ていただいてもそんなね差がないと思うんだよな。どうでしょう皆さん、まあどっちが大きく見えるかっていうのもあるけどね。はい、なんでグロメットホールは同じだと思います。だから同じそのドリリングの開け方をしているっていうことだとは思います。そうですね、ちょうど入りますからね。入る、古いやつが入ります。はいはいはい、
だどっちかがどっちかに入らなければ怖いからね、はいはい、こっちに入らないの入るのかな、新しい方が入ると思います、ね、あ余裕ですね、余裕というか普通に普通ですね、はい、こっちも普通に入りますから、はいはい、だからあのグロメットホールの大きさはあのちょっと大きいんじゃねえかななんて話もありましたけども、あのというよりは張ってた時に内側から見たら新しい方が広く見えるかもしれないです、はい、なぜならさっき言ったようにちょっと素材が柔らかいので、はい、その進行方向にストリングスホールがちょっと動きやすいかもしれないです、はい、そういう意味では、まあ、見た目そのように見えるかもしれないですね、はいはい、ただ今はめ込みをしたら両方それぞれ入るんで、どっちかが大きくてどっちかが小さくて入らないっていうことではないのかなという気がします、はい、はい、っていうところかな、あの、はい、今日違いよというところにはなりますけれども、まあ今いろいろあのご説明してきましたけれども、非常に私はこの V8 っていうのは、今までのものよりも安定性能が高くなってるっていうところでは大きなメリットになるんじゃないかなというふうには感じているので、ちゃんと進化をね V7 から V8 にしてるかなと、なるほど、うん、はい、というふうに私は思いますので、はい、おすすめでございます、はい、28,000円、はい、しかも最近なんかあれですね、なんかブレードとなんかセッティングで多いものがあるってちょっと聞いたんですね、プロの世界で。いや僕も知らないのでじゃあ、はい、ブレードプロ、はい、ね、これにアルパワーが、まあ黄金スペックじゃなくて黄金セッティングってなんか選手の中で言われてるらしい、ね、はい、あ、そうなんですね。だからこれを機にね、この新しいブレードもそうだし、まだプロラボ、はい、お店行ったら置いてたりしてたじゃない、あります、ウィンザーの渋谷とか、はい、まあ、もちろんラフィオンさんもまだ取り扱われてるでしょうし、はい、あとオンコートね、はい、にも在庫は少しあるって聞いたりしたので、こちらも候補に入れてもいいと思いますし、まあ、ちょっとね、こちらもそら皆さんあの一般なプレイヤーではないかというか、トッププレイヤーにはこっちかもしれないけれども、はい、こっちの方がね少し柔らかめが出ていて、はい、これに比べたらいいんだとは思うんですけど、はいはい、これはだから18歳のラドカノが使ってるわけですよ、はい、それも重りをつけて、はい、ということでは使えますよ、女子高校生なんかでも、なるほど、ガンガンやってる全国狙う人はいいんじゃないのかなって、ただねこれはもうすぐ在庫がなくなったら終わると思うんで、お急ぎいただければなと思いますけども、はい、はい、ただ今日発売になったこのブレード98の16、19と18、20が今日発売ね、はいはい、非常におすすめかなと、うん、そうですね、おすすめでいいんだよね、もちろんですよ、はいはい、もちろん、はい、ただ、はい、ね、我々も、今はどのメーカーのラケットでもお話できるっていうところが言ったならば、うん、ちょっとね、うん、V コアプロ、はい、特に100に関しては、うん、V コアプロの100とブレードの100、うん、厚みがちょっと違うだけなんですけど、ここはちょっと徹底分析したいですね、そうですね、はいはい、もうすぐね、うん、このしなるっていうのも数値化できると思いますので、はい、そこは楽しみにしておいていただければなと思ってます、はい、はい、もうツンツル手になっちゃいましたね、はい、今日買ったばっかなんですよ、そうですね、もう使えないですねこのままだとね、しょうがないです、うん、はい、皆さんに分かりやすく見ていただけた方がいいですか、そうね、はい、そうね、はい、いいんじゃないでしょうか、はい、はい、ちょっとかなり長くやって、うん、あ、でも途中早送りしてるから、ね、そうですね、はい、あんたの工程が遅かったから、はい、それでもいいじゃないですか大丈夫でしょうか、はい、でちょっと緊急でさせていただきましたけれども、はい、リクエストたくさんいただきました、はい、特に前職の時にお世話になった皆さん、どうやって売っていったらいいのかっていうようなご連絡もいただいたりしたので、これで、はい、少しでもお力になれればなというところと、コンシューマーの皆さんにとってみたら、はい、これだけメリットがあるんだっていうのが分かっていただければいいかなと思いますので、はい、よろしくお願いいたします、はい、それではこの辺で、はい、終わりましょう、それでは皆さんさよなら、さよなら。